子がムズムズしたワンちゃんは、ちょっと変わったくしゃみをします。また鼻がムズムズ。寝転んでいた虎は、何かおかしい気配に気づきます。急に鼻がムズムズして、何度かクンクンした後、そろそろ出そうで、じらされるようなくしゃみ。アヒルの鳴き声みたいなくしゃみにびっくり。歩きながら、ブルブルっと震えたりもして、飼い主がくしゃみすると、一緒に映っちゃって、サインが来ると、しょぼい音を出して、このパンダは美味しそうに食べてたのに、子パンダの声にびっくりしちゃいました。